ベンチ前でナインを迎えるヤクルト、高橋奎二イコール、東京ドーム、撮影、長尾南、セリーグ、巨人1から4ヤクルト、24回戦、巨人13勝11敗、14日、東京 D ヤクルト、高橋奎二投手、27、が6回無失点の好投で6勝目、9敗を挙げ、チームを4連勝に導いた。高橋は毎回ランナーを背負ったが要所を占める投球で巨人打線に得点を与えなかった。打線は4回、オスナの適時二塁打などで2点を先制。6回には村上が2試合連続となる27号ソロ、続くオスナも17号ソロを放ち左腕を援護した。以下、高橋のヒーローインタビュー。投球を振り返って、序盤はあまり状態は良くなかったんですけど、うまくスライダーを使いながらいい投球ができたかなって思います。登板後に試合の中で調整していったというコメントもあった。チェンジアップがいつもより良くなかった中で、スライダーとまっすぐのコンビネーションで投げれたマイナス3回、1死に3塁のピンチから4者連続三振、そこからギアを上げて、その後も宗、村上がホームランを打ってくれたり、いいところで点を取ってもらったので、流れよく投げられたから引く今日の登板の中で、今季限りで引退する青木選手にかけられた言葉は、思い切ってやれといつも言われていたので、今日は気持ちを込めて思い切り投げました。青木選手にもいい姿を見せられた。最後、東京ドームでいいところを見せれたので良かったファンに向けて、もう残り試合も少ないですけど、1試合でも多く勝ちを届けられるように頑張りたい。これからも応援よろしくお願いします。一球速報へ、プロ野球日程へ。